この威圧感、凄みが増してる。さあ、じゃあな。いやー、そろそろ世界終わりそうですな。邪妖じゃないか。お前、どこから紛れ込んだ？これ、リュリーティスのレシピブックじゃないか。返してもらうよ。くそ！どうしたの？君のレシピブック、邪妖が持ってっちゃったんだ。多分、どっかの国鳥発生区だと思う。取り戻してくる。アーネス様、無茶しないでね。なあ、大丈夫さ。待っててね。ゆっくりしていってくださいね。それと、もしよかったらカップケーキ食べてね。自信作なの。お嬢様、小包が届いております。教皇庁からです。何それ？夢の小箱と呼ばれる魔法の品です。この箱を無事開けることができた者は何でも欲しいものを手に入れられるとか。それすんげえ金の匂いがするな。それ未確認生命体的な助手も手に入りますか？無事に開けることができればの話です。しくじれば確実に魂を取られます。私が知る限り成功者はいません。まあそんなこったろうと思った。ああ、もういつになったらアーナスさんは私の助手になるんです？永遠にそんな日来ないから。くそ！
で、その危ない箱をどうしろって？あるエージェントに届けてほしいのです。場所は悲しみのクールブリゼ級。今回の指令はお使いか。青き祭壇探しの方は進展ないわけ？前回の失敗から慎重になっているようでございますね。お嬢様からの情報を求むとのことでした。全部こっちに押し付ける気だな。ただ今回接触予定のエージェントは夜の君との聖なる戦いに参加した聖騎士の末裔だそうでございます。聖騎士の？へえ、聖騎士の末裔ね。聖騎士はみんな夜の君の青市にやられて邪妖化して互いに殺し合ったんじゃないんですか？そんなすごい人間がいるならさっさとジョーちゃんに引き合わせればよかったじゃないか。夜との戦いを背負ってきた強行長にはいろいろと公にできない事情があるのですよ。青一の反応は人それぞれですしね。必ずしも邪妖化するとは限りません。まさか。いずれにせよ先輩エージェントとの出会いはお嬢様にとって有益なものとなるでしょう。先輩エージェントか。先輩エージェントさんの分も持っていく？いや、ほら、邪妖狩りでぐちゃぐちゃになるともったいないし。じゃあ、今度はもっと頑丈なの作るわね。私、なんかやばいこと言ったかも。いや、聖騎士の末裔なんて出てくるとはね。そろそろ世界終わりそうですな。たとえこの世界が目覚めぬ夜に包まれても、我が研究室はアナさんを歓迎します。はあ、しつこい男は嫌われるぞ。殿方は引き際が肝心です。うるさいですね。ずっと嫌われっぱなしなんですから、これ以上嫌われることなんかないですよ。あれ、なんだか涙が。最近寝ても疲れが取れなくてな。とこしえの夜が近づいてるのかもな。他のエージェントの話を聞いたのって私初めて。アーナス様の力になってくれるといいわね。夢の小箱のことよろしくお願いしますね。お呼びでございますか？それ。
闘技場へようこそ。浄化開始。あ、待て。カッコの時間だ。レシピブックは返してもらったぞ。もうどこをどうやればカップケーキが爆発するんだよ。こうなったらレシピを確認して危険な箇所は書き換えるぞ。何なのに、今日はとっても大切な日。アーナスと再会できたのよ。彼女、あの頃のままで嬉しいな。今日の記念にお母さんに教えてもらったカップケーキ、思い出して作ってみるね。爆発せず美味しくできますように。これルリーティスの日記だったんだな。どうしたの？私、アーナス様が出かけてから心配で心配で、ピンセット3つ落っことしちゃって。うわぁ、支配にエアコンでそう。そうなの。それで心配なら送ってあげるって。はい、これ戻してくれたのね、ありがとう。それで、中身は見ちゃった？見てないよ。ここは危険だから支配人と帰りな。それと、Dセット大切にね。ええ、慎重に扱うわ。ありがとう、アーネス様。すべて
まだこれからだぞ。さあ、
浄化開始。この宮殿のどこかに先輩エージェントがいるのか。どんな人なんだろう。
すんだ。クルタをやっぱり。すべての邪妖は私が滅ぼす。ミキサハッセイタン。食事の時間だ。この依代でいいの？アクチュアライズ完了。
この名前に決めた。これからよろしくね。このよりしろでいいの？アクチュアライズ完了。この名前に決めた。これからよろしくね。
おや。それでは。さあ、俺さん。おう、嬢ちゃん。商人をどこかに派遣するんだな。これでいいんだな。じゃあな、嬢ちゃん。浄化開始。おいだ、一緒に行こう。チアルピエリア。セイタ、落ちろ。生きた。はっ。
浄化開始。おいで。狩りの時間だ。召喚。ふっ。はっ。
ジアルフィエリア。またお前か。どうした？爪とぎね。クリス、この場所は何？エル城失踪事件で見たアトリエに似てるけど。前に話しただろう。名を呼ぶ者を探していると。エル城を石化した妖魔が名を呼ぶ者？誰かが茶妖狩りをしてるのか。めちゃくちゃやりやがって。潮時か。待って、コーリンは外に。あんなのが来てるんだ。まともな妖魔ならとっくに逃げ出してる。出なければすでに倒された後だわ。私もまだ消されるわけにはいかないの。逃げさせてもらうわよ。わかった。
リュリーティスに似てる気がする。どこかの地図みたいだけど、こんな地形見たことないな。
落ちろ。覚悟はできた。ふっふっ見える。あなたがエージェントね。
私はアーナス。教皇庁からこの箱を渡すように言われてきたのだけど。何を。何をためらっているの。こんなことです。聖女を守ることも、夜のもとへ行くことも、何にもできないわよ。あんたエージェントだろ。なんでこんな、なんであんたと戦わなきゃならないんだよ。はっきり言いましょうか。教皇庁は君の活動に満足していません。ここで期待に応えなければ君の新聖女護衛の任務は解かれ、他のエージェントがその任に当たります。他のエージェントだって。ええ、私がリリーフィス城を守ることになるでしょう。やっと騎士らしい顔つきになったわね。さあ君の本気を見せてちょうだい。私に一撃入れるのよ。やだ。なんて、やだ、いった。私は理由のない戦いはしない。私が剣を取るのは私の意志でだけだ。あんたに教皇庁挑発には乗らない。ユリーティスは私が守る。あんただけと張り合う気はない。わかったか。参ったわ。合格です。見かけよりずっとタフなのね。君、名前は。私はアーナス。あなたは。私はコーリン。コーリン、どこかで聞いたような。乱暴な歓迎だったわね。でも心を確かめるには剣に聞くのが一番。私のことも分かったでしょ。油断ならない人だということは分かったよ。あと教皇庁にはめられてたことも。これ空っぽのただの箱だもの。私のこと試したんだね。箱を開ければ失格。私と戦わなくても失格。意地が悪いよ。そうね。それにしてももう新聖女が選ばれる時期なのね。懐かしいわ。もしかしてあなたも聖女の護衛を。あなたが守った聖女は夜を封じた後どうなってしまったの。私はしくじってしまったの。聖女を夜に届けられなかったのよ。それじゃ新しい聖女と騎士には同じ過ちを繰り返してほしくないの。私の話を聞いてもらえるかしら。もちろんだよ。君もうすうす気づいているだろうけど、聖女を守るだけが君の仕事ではないわ。聖女を守ることにとらわれれば、屈するか逃げるかどちらかになる。でもそうじゃない。そうじゃないのよ。今はそれだけを心に留めておいて。分かってる。その顔、
気づいてるみたいね。君に教えることはもうなさそうだけど、何か質問ある？あ、そうだった。コーリンさん、石化妖魔を倒していない？石化妖魔？この近くにそいつのアトリエがあったんだけど、知らないならいいんだ。私たちはまた会うことになるでしょう。それまで心と腕を曇らせないように。聖女と共に見る風景が本当に守るべきものを教えてくれるわ。あなたがどんな姿になっても私はあなたが、あなた、彼女のこと、うん、お帰りなさいませ、アーナス様。ただいま。お会いになられたようですね、レディー・コーリンに。強い人だったよ。ねえ支配人、今までもたくさんの聖女が選ばれてきたんだよね。そうでございますね。コーリンさんが守った聖女がいて、その前の聖女がいて、そのずっと前にも、その一人一人にきっと聖女になんかなってほしくないって思う誰かがいたんだろうな。ええ、そうでございますね。きっとそうでございますとも。ユリーティス、帰ったよ。アーナス、お帰りなさい。夢の小箱は無事渡せたのね。先輩エージェントさんってどんな人？優しい人？力になってくれそう？どんなお話をしてきたの？先輩っていうよりは先生っぽかったな。とても強い人だったよ。けどコーリンさんは聖女を守れなかったんだ。何かあったの？ううん、なんでもない。それより全部終わったらまた二人で星を見に行こう。アーナス、約束だよ。